今日からね、サイゾーンデビューします。前の動画でも紹介しためちゃめちゃパンクするって噂のサプリメントなんで、なんかとにかく効果がすごいらしいんで、ちょっとね、試してみます。胸トレ終了しました。今日ね、初めてサイゾーンっていうこれですね、これを使って、筋トレしたんですよ。まあ1ヶ月間くらい使い続けて感想言おうかなと思ったんですけど、まあ、とりあえず今日の感想としては、なんかね、ネットの情報ではすごいパンプするとか、あとパンプするパンプがすごいってのと、あと最後に力が出るっていうのと、脂肪燃焼がすごいって書いてあって、でまあ実際は僕の体感ではパンプはしたんかな。ちょっと見てみようか。なんか今までよりしてる気もするけど、腹がついて分からへんけど、まあ、してる気もする、まあ、なんかしてる気はするかな。パンプは確かにしてる気はするなと思います。でパワーが出る、なんか疲れないって書いてあるんですけど、まあ、それも確かに最後の一杯、最後の一回、今までやったらああもう無理っていうところで、なんかちょっと頑張れて一回が上がったのかなっていう気もしてます。でも一番感じたのが、とにかくもうなんか汗がめちゃくちゃ出たんで、脂肪燃焼の効果はもしかしたらすごいんかなと思いました。引き続き、まあ、しばらく飲んで、効果のほどはまた、ご紹介したいと思います。まあ、サプリメントも大事なんですが、やっぱりね、飯食うのが一番大事なんで、今から僕が前の動画で作りすぎたおでん丼かお茶漬けね、どっちかでご飯を流し込んでいきます。今日はちょっと脇の下が痛いので、ここですね、牽制をオープンにします。明日牽制に補助チューブが多分来るので、補助チューブが来たらね、補助をつけながら毎日牽制をしようかなと思います。サイゾーンはもうこれだけ1個入れたらいいから、作るのがすごい楽ですね。マルトデキストリンとプロテインとクレアチンとグルタミンがこれはのドリンク。今日もアップでの検定はちょっと遠慮でジムで背中と腕取りしていきます。めちゃめちゃ疲れたんで、ちょっとだけ寝ようかなと思います。背中にね、うまく効かせられない気がするのと、なんか今日疲れましたね。ちょっとだけ寝ます。しました。しばらく懸垂をあんまりやってなかったんですけど、毎日する負荷がでかすぎたんでやめたんですけど、もう段ボールとブッツの大きさが合ってない。まあいろいろと便利なチューブですね。
これがあれば懸垂の負荷を軽減できるんで、使い方があんまり分かりませんが、とりあえずこれで懸垂を強化していこうと思います。では、していきます。体が硬すぎて足が乗らんねんけど、もう体めっちゃ硬いんですよ。なんかこれ台いるな、台が、これ台いりますよ。体が硬すぎて乗らん。もう体がもう硬くて調整が全くできないんですよ。だからこいつを手に持ってこれないっていう欠点ですね。これ膝はいけるか、膝はいけるな、体が硬すぎる。膝をかけます、とりあえず。また今度は台を買います。あ、危ない危ない使うのむずいです。今日は足トレに行きます。僕筋トレ基本4日でループをしていて、1日目が、胸、肩、2日目が背中、腕で、3日目がスクワット、4日目がオフっていう感じでね、ちゃんと5分に分割してるんですけど、ローテーションは4日で組んでます。で、まあ一部1時間が取るんで、まあ、1日目、胸、肩の日は1時間や1時間で2時間、同様に、背中腕の日も1時間や1時間で2時間なんですけど、今日は足なんで、1V なんで1時間だけなんですね。めったにならない踏み切りに今ちょうどかかりました、ね、なんで足だけの今日はちょっとゆっくりいきますね。で、明日はオフなんで持っていきますけど、はい、まあスクワットね、大変なんで今日も頑張っています。明日ね、終わりました。やっちゃいましたね。ニュースでね、昨日交通事故でちっちゃい子が亡くなったってニュースがあって、そのニュース見るたびに、なんか今普通に生きてるのがすごい幸せなんやなと思いますね。まあ30年以上生きてきて、どこで何があってもおかしくなかったわけで、まあそれをね、なんかすごい運をくぐり抜けて今生きてて、毎日筋トレできてるんやなと思ったらすごい幸せやなと思うし、毎日楽しく生活できてることに感謝をしなさいなってなんか思いますね。そういう悲しいニュースを見るたびに、事故もね、別に僕が起こす側になるかもわからへんし、もう気をつけなきゃなとニュース見るたびに思ってます。今日も無事で仕事頑張ります。よし、今日も頑張ります。だいぶ筋肉は増えた気がするんですけど、デメリットとして、ほんまに背中がかけないんですよ、痒くても。背中にね、ほんまに手が届かなくて、まあ僕の体が硬いのが原因なんですけど、それが最近悩みです。背中がかけない。前はもうちょいかけたんやけどな。明日は筋トレオフなんで、死ぬほどゆっくり寝ようと思います。最後にこれで体をほぐして寝ます。最後までご視聴いただきありがとうございました。